読売ブリージャイアンツ、お前さんたち仕事してうんち負け。きっとたったの3本攻撃的なオーダーでこれだもんな終わってるわ。ガラケー洗いに負けるな。さすがビハインドエース。完全試合された方が面白かったな。坂本が打って何にも面白くない試合だった。ひどい試合だ。明日は何とかしてくれよ。何度目の完封負けだ。はい、終わり。もう今シーズンシングルで喜ぶ4番はいらんよ。絶対アドーは対策してないだろ。これ相当甘く見てたな。3安打ではどうもならんよ。広島からしたら捨て試合なのに。また完封負けしてて草生えるこっちのホームなのに、なんでこんなにつまらない野球してるんだ。案の定末金に打たれて W、 ほんま予想通りの展開だわ。プロ野球選手ではなかったな。みんな何回目の完封負けだよ。首位攻防の A 試合やった。今日が巨人にとっての終戦記念日です。アドは日本に来てよかった。どいつもこいつも情けねえな。アドウワに完封はともかく打たせて取る投手なのに3安打はやべえな。明日明後日負けりゃ3位確定。俺が現地ならゴミ投げ込むけど、そんな熱量あるやついねえか。ご視聴ありがとうございました。